って3時間勉強したのを褒めてくれるのは、その努力に比例して、その人の技術も上がるだろうなって期待を込めて褒めてる。でも本当は、1分でその効果を出せるんだったらそっちの方がいいに決まってる。当たり前でしょ？大人になる中で、あ、そういうことだったんだなってどっかで気づくじゃない。で、それを気づかない人間が、頑張ったんだから。私こんなに辛い思いしたんだから。こんにちは。はい、こんにちは。今回のテーマはリストラされました。まあ、ありますよね。ありますよね。過去何度もね、ありますよね。まあ、退職勧告ですよね。リストラってことは。リストラありますね。リストラあるし、契約切られたありますし。はい。で、今、解雇される人たちが一致団結して、社労士さんかなんかに相談して、戦おうって言ってるんです。不当解雇だというふうに訴えてて、会社側と戦って。まあ、不当だったら全然いいんじゃないですか。それは、当然やるべきだと思いますよ。どこを引っかかってるのかっていうのがちょっと明確ではないというか、まあ、グレーじゃない？その、書かれてる内容も。今回30日前に言ってるわけでしょ。それで解雇だったら、どの辺が不当なんだろうって思いますけどね。なんかその前に回避することができた要項があるんですって。残業を禁止するとか、部署を変えるとか、部員報酬を減らすとか、そういう努力をしないで、急に解雇っていうのは不当だと。急にっていう言葉もなんかもう若干そのさ、個人的な感情引っかかってるんだけど、ちゃんと30日以上前に言ってるわけでしょ。実動で言うと30日は全然切ってる。実動は関係ないでしょ。でもなんとなくさ、嫌なことをされて被害者だってなって、加害者を作って、まあ、加害者を何か探したり、加害者というものを作って、そこにこう攻撃してるって時間の無駄じゃないですか。まあ結局その時間を人によってはさ、仕事自体が好きな人もいれば、まあお金を稼ぐためにやってた人もいるわけじゃないですか。まあそれを戦うっていうのが、まあどういう風な戦い方になるのかわかんないけど、それが同じ労力でお金を引き出せるみたいな考え方でやってるんであれば、会社側が何か不当なことをしてるんであれば、まあそれはアピールしていいと思いますけどね。ちなみにほら、今までリストラされたりした時とかに、別にそんなにしないじゃないですか。なぜですか？まあ法律にそんなに詳しくないというのもあるし、この前のやつは、ちゃんと30日以上前に言ってもらったし、まあ会社の現状も分かってるし、社長が時間取って一人一人に面談してそれを伝えるわけですよ。退職をしてほしいみたいな。まあ、それは社長としては誠意なんだと思うんだけど、大体会社の状況分かったんで、そんな時間取らなくていいから、今できることに時間費やしてほしいと思ったけど、それぐらいはやらないと文句を言う人もいるだろうな、みたいな思ったので、まあ全然、だからそのミーティングを、わかりました。もう全然、会社にとっていい方法を選択して、自分が辞めることで、会社にとってすごい、決断が楽になるならば全然問題ないです。で、さっさと終わり、みたいな感じですね。会社にとっていい方向に行くかどうかっていうことを。まあそういうことだね。自分の職がなくなったとしても。会社が自分を必要としてないところにしがみついて何が楽しいですか？だからまあそこが違うんだと思うんだよ。だから本当にお金をもらうためだけに仕事をしてる人たちはそういう考え方ないと思う。自分は自分の技術を欲しいと思ってる組織とか、自分の技術を確かに役に立つと思っている会社で働きたいと思ってるし、で、それで相応のお金をもらうっていうのが楽しいと思うから、だからそこじゃないですか、視点の違い。いや、社会全体としてどう見るかとか、会社全体としてどう見るかとか、その視点の違いが、やっぱ全然違うなと思うぐらいで。でも、そういう視点でずっと言ってたら、そうなるよな。でもこっちにしてみたら、みたいな。視野の狭い人たちの話ですね。だけどそんなの社会の一握りですから。そんなこともないと思うよ。それだとしたらこんな風にはならないんじゃない？だから一握りの方としてみたら、やっぱり自分がこれだけ頑張ってきたのに、もう苦笑いしてる。うわこんなに頑張ってきて、この、なんていうの、実績とか信頼とかを積んできたのに全部崩されるみたいなのってもうすごく悲しいじゃないですか。言いそう。そういう風に言う人言いそう。今何つった？もう一回言って。だから、信頼とか実績を
こんなに頑張ってうん積んできたのに、一瞬でこう信用をなくすような。信用をなくしたって自分が思ってるだけでしょ。自分が信用を積み重ねたって思ってるだけでしょ。でもそれはなんとなく体感で感じませんか？要するに思ってるだけね。自分が体感で思ってるだけね。はい。頑張ってって言ったでしょ。頑張った量を評価するのわかるよ。子供相手だったら頑張った量を評価して努力の大切さを教えるのはわかるけど、なんだろう。じゃあ、頑張って100万売り上げた人と、手を抜いて100万売り上げた人、評価同じでしょ。そうなんです。頑張ってでもじゃあ、関係ないじゃん。信頼とか信用っていうのは、じゃあそういうものは無駄だということですか？信頼とか信用は組織の中で動いてる以上、その先の目的のための手段でしょ。その信用を利用して売り上げに生かすとか、その信用をサービスの利用者の増加に生かすとか、集客とか。そっちにつなげて初めて評価されるものであって、信用をたくさん積み重ねました。すごいでしょうって言って誰も評価しないでしょ。評価するの。はあ。しかも信用積み重ねって証拠見せてよって言うんだよ。そうだね。事実。何も見せられるものないじゃん。はいだから売り上げとか、だから自分の信用がこれだけ売り上げにつながってるんですって言われれば、あ、そうかもな。ひょっとしたら信用だけじゃないかもしれないけど、たまたまその時流れが良かっただけかもしれないけど、そっちはまだ何倍も説得力あるでしょ。はい。頑張りました。信用を積み重ね上げました。でも何一つ証拠になるものがないって誰が評価するんですか？確かに。厳しいですか？厳しくないよ。当然だよ。なんかこいや、でもさ、それは道が長いことじゃない。その手段でしかないでしょ。信用と信頼は手段でしかないでしょって、はいその通りだから、はい道は長いじゃない。だけど、一歩、二歩、三歩ずっと続けていかなければさ、その到達できないんじゃない。でも道が長いのはそうだけど、でも信用をある程度積み重ねれば、さっきの話みたいに、じゃあ売り上げ100万なんなかったけど、でも信用を1万積み重ねた日に、ある日いきなり0から100万になるわけじゃないでしょ。その間で見えるものが何かあるわけでしょ。信用を積み重ねました。だから、最近こんなにお客さんの連絡先持ってますとか、こんなにメルマガ登録者増えてますとか、全然それまでにさ、見せられるのいくらでもあると思うんだけど、それがなくて、じゃあその本人も何を信じてその道を突き進んでるわけ？何にもなくて、ただ自分は思い込んでるの。自分の成績につながるはずって、信じたまま3年、5年、10年やってんの？こんなもん、会社のガンでしかないでしょ。あ、でもそれかもしれないね。で、自分は頑張ってる。頑張ってるから評価されるべきっていうの？頑張った証拠を見せてよ。頑張った証拠じゃない。頑張った証拠なんか見せてもしょうがない。じゃあその頑張りが何につながったのか見せてよ。だってその人さ、一旦さ、じゃあ会社側として見てよ。会社側としてその自分のような人間が会社にいます。で、その人間を会社側はどうやって評価すべき？だからこの辺ですよね、結局。そういう視点に一度も立ったことがないから、子供のまんまなんですよ。子供の時は3時間勉強してたらお母さん褒めてくれたかもしれないけど、ぶっちゃけ3時間勉強したのを褒めてくれるのは、その努力に比例して、その人の技術も上がるだろうなって期待を込めて褒めてる。でも本当は、1分でその効果を出せるんだったらそっちの方がいいに決まってる。当たり前でしょ？それはそうですね。それはそうでしょ。大人になる中で、あ、そういうことだったんだなってどっかで気づくじゃない。で、それを気づかない人間が、頑張ったんだから、私こんなに辛い思いしたんだから、こんなに一生懸命やってるんだから。って言い続けて、なんか自分は被害者の顔するんですね。いや、私はその通りだなと思うんだけど、うん私はよく言われるからね。私にね、そういう被害者扱い、それじゃダメだよ、みたいなね。でもこれで誰かが気づいてくれればいいかなと思いますよ。はい。じゃあ皆さんからのご意見、質問お待ちしております。チャンネル登録、いいねお願いします。バイバーイ。サムネイルお願いします。じゃあ泣いてる。解雇。はい。じゃあ